はい、皆さん、こんばんは。さあ、今回はですね、ちょっと巷で話題になってる最強クラスに怖いというホラーゲーム、アート・デッド・オブ・ナイトというゲームをやっていきたいと思います。実写っぽいホラーゲームですね。やばいって。 かなりやばいということなので、ちょっとドキドキしております。発売自体は2年ぐらい前なんですけど、最近日本語化に対応したみたいで、日本語で遊べるようになったみたいですね。なんでもこの、ホテルから逃げ出す話なのかな？で、いっぱいあるんだけど、とりあえず始めちゃいましょうか。チェックインする。ゲーム始める。いやー、絶対殺人事件起こる場所じゃん、これ。相当怖い。びっくり系らしいね。ジミー？どうした、ジミー？どうした、ジミー？あ、実写だ、本当に。一人にしてくれと言ってるんだ。ゴースト&スピリット。実写見て。Hannah, where are you? You all went off and left me behind. Where are you now? What's this number? We've all booked into a hotel at the road. How far away are you? I don't know. I'll have to call when I get there. You can't. There's no signal. Well, it doesn't matter. Just go to bed, Hannah. Well, listen. Make sure you're. ああ、電波が悪い。シービューホテル三つ星ですね。綺麗なとこだよね、でもね。Ah, Maya, I presume. Don't be alarmed. Your friends booked you in. Let me just check. Ah, yes. Room 101. It's all been paid for, so you don't have to worry about anything. You're very nice friends. Very nice. And there's quite a few of you I see as well. Nice to see so many fresh young faces for a change. You're here for一言the も喋music らない。festival in town, I presume. Yeah, we were supposed to be camping there tonight, but. There's hardly weather for that, is there? Will you be staying for breakfast? I don't think so. We'll probably just get going. That's fine. And if you don't mind me asking, Maya, would you be interested in the entertainment tonight? 今晩のショー。Tonight? Starts around midnight, usually. 真夜中に。It's me doing it, actually. Comedy. コメディ？I do this comedy character called Hugo Punch. He's sort of this comedic sociopath, says things that you're not supposed to say, and that sort of thing. It's quite popular with students. I don't think so. We're all just going to bed, I think. Are you sure I can't twist your arm on this? It's okay. I'd rather just go to bed. Sorry. Fine. Which way are the rooms? Just take the lift. You're on the first floor. Okay, thanks. Oh, and drop your key off in the box, if you will, Maya, please, tomorrow. 君は悪いけども、普通のホテルっぽくいいよね。いや、全然怖えわ。Best show in town and no takers. 怒ってる。Who needs proper entertainment when you've got YouTube and my face or whatever? Stupid, uncultured. あ、やべ、YouTube 来たぜ。Start this again. I don't want to hear it, okay? Not tonight. Naughty children are bad eggs. They need to be taught a lesson. 幽霊の声が聞こえてるっぽいよね、この人ね。ジミー？ Shut up! Just shut up!
You always do this. The paying customers. They haven't done anything to you. Just leave them alone. Bad eggs need cracking. Whack them hard and crack their shell. Kick them down the stairs to hell. You know what you need to do, Jimmy. Uh-huh. Show them who's boss. That's the way to do it. もう一人の僕がいるんだね、ジミの中には。すげえ、なんかあのね、最近だとクワリーとかあっち系のゲームっぽく見るけど、これもうちょっと怖いみたいですね。あのアドベンチャーではなく、あ、アドベンチャーか、いわゆるジャンプスクエア系ですね。この探索中に急に押されてびっくりする系のゲームっぽいです。あ、ハゲに襲われてる。入れない。オートロックか。エレベーターで逃げてる。あ、チュートリアル受けてないけど大丈夫かな。電話も通じない。真っ先やった、素晴らしい。ホテルから逃げるんだ。マルシ逃げて、彼が何をしたか調べて、未来に逃げ続けて、自分が何したか思い出させて。ん、始まる？始まるか、ついに。スイービューホテル。Close to have a story to tell. Use the ghost and spirit. Oh, よくわからない。ここ英語。まあでもなんかあの、スピリットボックスじゃないけど、あのラジオから、霊の声を聞いて、それでうまく逃げるみたいな感じみたいですね。このジミーから、ジミーでいいのか。あなたが発見したデバイスだ。選択肢スイッチを入れる。うわ、怖っ。十分近くにいれば霊体の声を感知することができる。霊体の声、まだ見てない人はメニューのチュートリアルを見てから戻ってくること。見てない、見てない。ちょっと待って、チュートリアルとイントロを見る。これかな。すべてのチュートリアルを見ます。シチュエーションすごいハゲてな。ホテルの経営者ジミー・ホール、そして危険なサイコパス。ああ、彼はマヤの友人を襲う。マヤは逃げ出した。わかりやすいね、チュートリアル。ジミーはマヤを止めなくてはならない。そうなの？チェイス。チェイスがあるんだ。おお、ジミーはどこにでも隠れられる。廊下の角や影に潜み、あなたが近づくのを待つ。これは怖えな。背後から忍び寄ることもある。彼は階段、地下街、あ、地上階、地下には隠れられないな。ごめん、待って、どこ見たんだこれ。対策。もしジミーがあなたを見つけたら、彼の視界から逃げ出すこと。はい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 。チラッと見えたら逃げ出す。鍵のかかってない客室、今鍵開けてたけど、ね、もしジミーが入ってきた時のために衣装ダンスかバスルームに隠れろめっちゃ怖えな。客室の覗き穴を使えばジミーを目撃できるかもしれない。
彼の注意を引くために呼びかけることができる。何の意味があるの？客室の鍵を引き出しから出してジミーを入ってくれるのもできると。まあ、鍵かければいいってことか。あるいはもしかしたらあなたが客室にいる場合はジミーを閉じ込めることができる。はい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 。鍵穴を覗いて素早く客室をチェックできる。死者ザ・デッド。ジミーには殺人の過去がある。やっぱやってんだなこいつ。被害者は離れることができず今でもホテルをさまよってる。ああ、被害者の幽霊が残ってるところね。レシーバーを使えば彼らと話すことができる。これか、スピリットボックスだ。面白。彼らに発見したアイテムについての発言、ストーリーを解き明かせ。ああ、幽霊にアイテムの使い方、アイテム同士を結びつけて質問すれば物語が明らかになる。これとこの組み合わせって感じね。点滅光を追いかけ。はあ、ははあ、奇妙な音に耳を傾ける。大丈夫、得意です、そういうの。コンパスがあなたを導く。近くにいるときはぐるぐる回ったり、一方向を示します。コンパスがマヤの能力、マヤズタレント。マヤは別世界に見ることができる。え、特殊能力持ってんのこの子。薄暗い場所に移動し原子鏡を使う。原子鏡、キーアイテムの位置、霊体の位置、アイテムと霊体のつながりが見える。まあヒントかな。あう、ジミーはあなたを襲った時物を盗むことがある。レシーバーのために一回階段付近の貯蔵庫を探せ。コンパスと鍵は客室にある。あー、詳しいアドバイスにはレシーバーの説明書。あー、なるほどね。なあね、レシーバーの使い方、これちょっとさっき読んだな俺。なんか霊体と会話するときには低エネルギーじゃないと聞き取れないみたいで、高エネルギー状態になっちゃうと、幽霊が物理的に出現して、会話ができなくなるみたいですね。よくわかんないけど、あ、なんか高エネルギー状態良くなさそうですね。はい、じゃあ戻ります。始まった。怖え。基本的な質問をして霊体と会話しましょう。どこにいますか？返事がなければ近くの霊体はいないと。大きい音は近くに霊体がいることを示す。ザーって音のことかな。みんな音大丈夫かな。 Is anyone there? 誰かいますか。 Is anyone there? 音がしないってことは霊体はいないってことですね。スイッチオフで、コンパスと原子鏡を探せ。コンパスと原子鏡。え、これジミーがいるの？もしかして普通に怖くね。なんかおお、ずいずい行くな。コンパスと原子鏡、原子鏡知らんけどコンパスは客室にあるって言ってたよね。ここはゲームセンターかな。ドアを開ける。はいはいはい。あかん、あかんやつですね。なんか調べられたりはしないのか。暗闇には入れない。これは入り口？あかんですね。あかんやつや。こんなにズケズケ進んで大丈夫なゲーム？ジミーが角に待っててしないの？おお、音でか。ここは厨房ですね。これ、あ、うん？調べるとかはできないのか。はい。覚えよう、マップを。ずけずけ進んでいくけど大丈夫かな。コンパスと原子鏡を探せ。あ、マジで。やっぱそれがやらないと始まんないってことか。階段。階段、うわ、階段怖え。下もある。地下室には隠れられないっつってね。あ、開かない。
地下室。階段開かないのか？なんかあんまりエレベーター乗りたい気分じゃないんだけどね。とりあえずじゃあ、2階っていうか、客室があるとこ行ってみようか。開かんのかい？開かんのかい？エレベーター行ってみっか。めちゃくちゃズケズケすんじゃったけど、大丈夫かな？いきなり出てきてぶん投げたりするのかな？めちゃくちゃ怖いっていう話だからね、この今。エレベーター呼ぶ。なんか、プロモーションかなんかのやつって、YouTuber とかやってるやつ見たけど、みんな飛び上がるぐらいびっくりしてましたね。今、グランド階か。あとは、1階だね。グランド。G 階ですね。よし。飛び上がるほど怖いって。まあ、ジャンプスケアは普通に怖いよな、飛び出してくるって。さて、101、115以上。あー、なるほど。右の方が番号が若いのか？いや、これ普通に、そういう進み方やめようよ。そういう角を回るようなやめ方。ここは？貯蔵室。貯蔵室。貯蔵室じゃないな。普通に客室がいいな。客室行こう。もうちょっとアングルさ。あれ？どこだっけ？あれ？なんか、これ迷うな！ 106。マスターキー持ってるから。マスターキー持ってるから入れるのか。でも鍵はかけらんないの？部屋から出るんだっちゃうね。バスルームに隠れる。部屋に入る。タンスに隠れる。あ、探索するあった。これだ。ああ、なんだよ。木製のパドル。なんやこれ。しまった。なんだこれ。残虐の絵。これは何？霊体に出会えたら質問しよう。返事同士を結びつけることができる。一人であれば霊体の返事をここから。ああ、これは何って霊体に聞くことができるんだ。誰かいれば。ここに。Is someone there? スピボ反応なしか。まあ、こんな感じでアイテムを集めていくのかな？覗き穴が覗く。はい。まあまあまあ。いきなりやられたら死ねえべ。これは探索できない。はい。いや、アングル嫌だな。おー、そのアングルやめろって。これ何これ？開かないやつ。107。5。はい。あ、なんか真っ暗。部屋から出る。バスルームに隠れる。電気っていうものはなさそうだね。暗闇は入れないわ。押しても反応ないわ。暗い部屋には入れないのか。ここは？あ、いつってる。とりあえず、どんどん部屋を入って、探索すれば中にはコンパスがあるのかな？なんだこれ？剣だ！武器ではないようだ。剣を発見した。これが物語に関係してくるのかな？薄暗いね。どこ行きゃいいんだ ?109。何もない。コンパスやーい。襲われないのか？とりあえずどんどんズケズケいっちゃいますね。あ、開かない。あかんやつや。こっち側にはなかったかな。この影大丈夫？ん？なんか声する？
112。はい、入ります。探索します。これはどうだ？お、子供の財布。違う、コンパス欲しいな。ウイスキーのボトル。あった！なんだこれ。客室の鍵。鍵を試すのはインベントリーですね。ドア正しい鍵で施錠または解錠できる。なんか、マスターキー持って入ってんだけど、マスターキーでは鍵が閉められない？ってことは？これを、あー、なるほど。これで、施錠できるわけだ。で、解除。閉じ込めたり逃げたりできるわけだな。入ってんのはマスターキーなんだけど、なぜかマスターキーだと鍵が閉められないみたいなね。じゃあ、内側から鍵閉められないってどういう条件だよ。ああ、暗闇だ。これは入れないや。どっちから来たんだっけ？こっちか。ね、鍵開けて入ってるくせに、鍵開けたことになってないみたいだね。ああ、コンパスやーい。どこにあんだ？原始鏡とコンパス。あ、いらない、いらない、いらない。どこかな、どこかな。正面も入ってみようか。はいはいはい。なんか似たような部屋多いね。何も入ってない。何も入ってないな。本当にあるのか？これ行き止まり？いや、角ある。うわ。あ、なんかあそこ開いてる。部屋に入ります。パカ。なんもないじゃん。一周してきた感じかな。120ってことは番号の若いところと、ん、外を見る。わお、海ですね。何にもないんだけど。119、まあ、敵の気配もないから別にあれですけど。来たー、コンパスだ。近くにいる霊体を記す。霊体、霊体、貯蔵室の鍵。あ、これで逃げられるんだ、貯蔵室。 OKOK。 原始鏡を探せ。コンパスはどうやって使うの？コンパス、コンパス、コンパスは何だ？どこで使うんだ？あ、あった。コンパスは近くにいる霊体の場所を記す。え、ここにいるってこと？いる？ Is someone there? Is someone there? 誰かいませんか？階層が違うのか。近くにいるとその一方を記したり、なんだっけ、回ったりするって言ったよね。っていうか、まだ多分原始鏡を見つけてねえからダメなんだろうな。これ貯蔵室、貯蔵室。調べられるものはない。これあれでしょ、なんか死んだ時にアイテムがここに来るみたいなこと言ってたっけ。分かってる。原始鏡はどこにある？暗いな。原始鏡はどこにあるんだ？多分チュートリアルなんでしょうね、ここまでね。原始鏡を見つけるまでがチュートリアル的な。広いな。ライン来ちゃった。はいはいはい。ラインが来てしまった。あれ、真っ暗な貯蔵室。出ます。マネキン嫌だね。120。あかん、あかんって。あ、角かな、これ。角部屋かな、ここ。
そろそろ会ってほしい。あ、これか。来た、原子鏡を見つけた。暗い場所で使用するとヒントがわかる。アイコンが表示されている時だけ客室のドアの近くか、地上階にある台所、あ、台所で原子鏡を使うことができる。原子鏡を使うことにより次にどこに行くか、どのアイテムを使うか、なくした鍵、コンパス、デバイスの場所の手がかりが得られる。これ大事だな。コンパス、あ、なんだ、コンパス、2個目。テレピン油とライター。ドアの付近、これか。はいはい、原子鏡。すると、なんだ？何が映ってる？女の子か？女の子かな？ LG、 LG ってなんだっけ？地下か。地下に行ってみよう。ん？ LINE めっちゃ来るじゃん。はい、行きます。あ、こちらさん、どこ行ってんの？地下に。これ襲われたりする？もうなんかまだ今のところ全然ジミーの気配はないんだけど、間違えて入っちゃった。なんかでもさ、各部屋にさアイテムがあるから、これは回収してった、回収っていうか、あの、得てった方がいいよね多分ね。幽霊にだって話聞けるんでしょ。あ、鍵あった。いくつあるんだ、貯蔵室の鍵。まあ、貯蔵室いくつもあったからな。ん？こっち？鍵、120。鍵いっぱい手に入ったな。じゃあ、いざって時に逃げ込めるね。これで。でも、諦めてくれんのかな？追ってきた時に。じゃあ、帰りましょう。まだ大丈夫かな？なんか、足音がするっすよね。いる？待って、この辺の部屋って入ったっけ？入ったか。暗かった。これ入った。入ったと思う、多分。まあ、いや、もう次に行く場所書いてあったから、地下に行ってみようか。エレベーターかな？これエレベーターか。OK。LG。まあ、でも今のところ、ジミーの気配ないよね。うん、だから大丈夫そう。じゃあ地下に行ってみます。泣き声する。これか。 Who's there? 誰かいるの？Hello? こんにちは。 Hello? 誰かいますか？ Is someone there? ジミーに向かうじゃん。え？この先か？ん？ Is someone there?そう、音ノイズすごいんだけどね。ノイズすごいんだけど幽霊反応しないね。場所が違うのか。何これ、開かない。でもこれ記してる最高こっちだよね。こっちか。あ、階段か。え？今度そっち向いたな。ここじゃないかな。すごいノイズ。Is anyone there? Is anyone there? あれ反応ねえな。
あれ、ジグランド会だった？ G じゃ、LG じゃなくて、これ間違えたか？なんかキッチンに行けば、おお、いた。キッチンに行け、いたね、いたね。キッチンに行けば原子ができるみたいな。待って、いたね。ちょっと待って、もう一回やってみようか。目撃、地下室の少女。なんで反応してくれなかったんだろう。いる？あ、でも Is someone there? あ、反応した。 What's your name? What's your name?エイミー・ベル、10歳よ。女の子だ。さっきの女の子だ。霊体と交流するエイミー、10歳の少女。霊体にあなたが目撃したものについて尋ねよう。はぁ、面白っ。アイテムを選択すると回答が表示される。だからこれは、地下室の手術について聞いてみよう。地下で泣いてる少女は見たの。彼女は誰？それは私よ。ジミーという男の子が私を地下室に閉じ込めたの。そして彼は私のものを盗んだ。ジミーという男の子？はあ。ジミーという男の子ね。これは聞いたんだよね。まあいいや。テリピン油とライターを見つけたのよ。何のためのもの？ジミーが教えてくれるまでなんだかわからなかったわ。ジミーが教えてくれるまでなんだかわからなかった。なぜ教育室にウイスキーのボトルがあるの？知るわけないだろ、なんかもう。知らないけど子供はお酒を飲んじゃいけないわ。まあ、そういう風に聞いていくのか。まあ、この、物の情報が得られるわけですね。この財布は誰のもの？私のよ。誕生日プレゼントだったけど盗まれたの。あ、この子のか。この子の財布なんだって。これなんか意味あんのかな。この剣は誰のもの？ジミーのよ。私は嫌いだったわ。ジミーが剣。はあ。この絵は何？誰がこの残虐な絵を描いたの？男の子が描いたわ。ジミーじゃないの？木製のパドルはどこから来たの？わからない。まあそりゃそうか。でどうすんのこれ。あ、来ちゃった。エイミーとは喋り、交戦中で、あ、交戦中。あ、二つの回答を見つけて、霊体のストーリーを観察しよう。はいはい。地下室の少女に、ライターのことを聞いてみましょうか。目撃情報とアイテムの回答を結びつけ、ストーリーを進展させましょう。難しいな。ジミーがあなたから持つとき、テレビアマとライターの話と関係ある？これ難しいな。答え聞こえにくい。これは意味がないってことのかな。じゃあ、まあなんか端からやってみようか。ウイスキーボトルと。When you said Jimmy stole things from you, does that have anything to do with what you said about the whiskey bottles? あ、この言い方だと多分財布と関係ありそうだね。電波障害。じゃあこれだ。ジミーが地下室を閉めたときに物を盗んだと。盗んだものとこの財布は関係ありますか？あ、来た。ビンゴ。そうよ。彼は私が見ていないときにお金を盗んだの。やめてって言ったけど聞いてくれなかったわ。なんか進展したのか？なんだなんだなんだ？G!
言うこと聞かないジミー。あ？ Is someone there? あ、いなくなっちゃった。エイミーいなくなっちゃった。え、なんかめっちゃ気味悪いな。大丈夫かな。はい、次は G ですね。 G 階に行きましょう。ジミーに襲われる恐怖ってのもあるけど、普通に幽霊が出てくるな。幽霊は敵ではないのか。ん、なんか変な音する。なんか変な音すんね。あ、ゲームセンターかな。なんかゲームセンターあったよね。ここだ。私のものを盗むのはやめてって。エイミーから盗むジミー、何を盗んだんだ。ここにじゃあいるのか。Is it Amy? Amy? Yeah, あ、いた。I'm Amy. 今んとこそんなに怖い要素ないけどな。I saw you shouting to Jimmy to give your toy back. あなたがジミーにおもちゃを返してと叫んでるのを見たわ。なぜ彼は盗んだの。彼は面白いと思ったのね。返してくれたけど台無しだったわ。台無しだった。返してくれたけど台無しだった。When you said Jimmy stole things from you, does that have anything to do with what you said about? ウイスキーなんて関係ある？全然関わからないか。彼が彼の盗んだ時に台無しだった。剣でズタズタにされてたとか。What you said about Jimmy stealing your toy, does that have anything to do with what you said about the sword? あ、違うんだな。彼女がやった時に残酷な絵とか。What you said about Jimmy stealing your toy, does that have anything to do with what you said about those violent pictures?盗んでくれたのに台無しだったと。油まみれだったと。ジミー stealing your toy. Does that have something to do with what you said about the turpentine and lighter? あ、よく来た。彼は私のおもちゃをその瓶の中で濡らしたの。大嫌い。油をかけたんだ、おもちゃに。あ、これぬいぐるみか、これ。はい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 。一回。あー、ノイズが。あ、エイミー行っちゃったな。一回だって。一回原始鏡を見てみるか。これ、って、いたら殺されんのかな？ジミー。ふふ。音とか聞こえるらしいけどね。あ、なんかね、海外ストリーマーとかが飛び上がるぐらいびっくりしたから。一回行ってみましょう。まあでも今のところ結構時間経ってるけど、何にもないからね。もう余裕じゃないですかね。さあ一回に来た。とりあえず原始鏡を使ってみるか。どっか部屋に入って、部屋に入って、はい、一回どっかにヒントがあるはず。あー、ちょっと遠巻きで見ないとよく見えないね。はい、エイミーですね、これが。エイミーは？あ、109、109、109、109。
はいはい、100キロ近いかもしんないな。あ、間違えてました、入っちゃった。あー、早くチェイスやってみて。逃げてー。109、107。あ、なんかノイズが。108、ここか109って。コンパスも記してここだ。近いぞ。ここでエイミー。あれ、ハロー、ノイズはするけど反応がない。エイミー？ Is someone there? エイミー？ Is someone there? あれ？おお！いたずらでびしょびしょにされた上に燃やされたんだ。あ、ジミーホールは同じ階であなたを探して、やば、来るかも。来るって。Is it Amy? あ、エイミー来た。これ喋ってる間は大丈夫なのかな。おもちゃ、あなたが持ってるおもちゃはも、あ、汗は燃えてるおもちゃは持ってるの見たけど、何かあったの？手をやけどしてすごく痛かったけど、誰にも言えなかったの。一回、剣持ってますね、私。一回で剣の2回、あ ?2回、あ、いや、もう、エイミー、どっか行っちゃった。Is anyone there? 多分、一回の、剣を、私もう持ってるので、多分。次、2階に行って、行くんだろうけど、外にいるんでしょ、ジミーが。ああ。怖え。同じ階にいるって。怖え。ほんと、面白い。よし、行くぞ。声がする。あ、いた！まずいですよ。まずいですよ。入ってくんの？どういうこと？おお、え、これどうすればいいの？出て大丈夫？え、出て大丈夫？あ、うち行き止めだった！まずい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 ！I see you.一体隠れて、一体隠れて、チェックしよう。エレベーターまで行けるかな。どういうあれで動いてんの？ターン制？それとも勝手に動いてるのかな。角にいるかな。でも声は遠いように聞こえるけどね。はい、いる？ここにいる、ここにいる、ここにいる。
どうしようどうしよう。今見えた見えた。いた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 。隠れて待ってるんだな。そういう場合はどうすればいいの？通り過ぎるのを待つの？それとも違う角まで誘い込めばいいの？これは確かになかなかのスリル。あっち行きてんだけどな。違うか？一瞬いるように見えるんだけど違う？俺見間違い？見間違いか？見間違いか？これが頭に見えた。頭に見えた。すごく近い音が。ちょうどいいから探索しちゃおう。これあれか、さっき見たところか。単純に見間違いか。なんかね、このドアのね、このナンバープレートがあいつのハゲ頭に見える。行こう。エレベーターまで行か、エレベーターまで行かなきゃな。エレベーターどこだよ。あっちか。見えないよな。よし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 。抜けた抜けた。2階だ、2階、2階へ行け。大丈夫でしたね。私はちょっと見間違いで焦ってましたけど。いやでもいたかもしれない、もしかしたら。 いたか。これ同じ階にいないよね。コンパスが示すのは向こう。あ、ん？目乗り出した？あ、発射した、これだ。さっき見た医者の坊主。よければ少し話をしないかな。ジミーの部屋なのか、そこ。 Thank you, Jimmy. I won't be long.医者の坊主さん、ここジミーの部屋なのか。お邪魔しまーす。次の霊体がなんもねえな。ここにいるんじゃないのか。あ、でも静かだな。 Is anyone there? あ、反応した。さっきの人だ。坊主さんかな、これ。あなたの名前は。あ、さっきの人だ。精神科医だ。あー、これはあなたですか。それは私だ。ジミーの母親のローズが電話してきたんだ。ジミーに何かあったか聞いてほしいと。だがハービーはジミーの精神を心配していたんだ。ハービーってのはジミーのお母さん。はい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 、いろいろ聞いてみましょう。これ、私はエイミーが燃えてるのをおもちゃを持ってるのを見た。何が起きたの？精神科医だからな。彼の手はひどく火傷を負ったが、ジミーは冗談だと思っていた。冗談だと思っていた。ジミーやばいですな。これは聞けないのか。エイミーから何か盗んだの知ってますか？なぜ彼は盗んだの？全くわからない。彼がやってもおかしくはない。うん、地下室の少女は何者？エイミーはどこの子なの？宿泊客の娘だったな。ジミーは彼女に優しくはなかったよ。優しくなかったね、やっぱり。テレピン油とライター。I found a bottle of turpentine and a lighter. What were they for?ジミーに聞くべきだね。はあ、
ウイスキーのボトルは？バーにあったもんじゃないかな。バーのものなのか。剣の話聞いてみるか。この剣は誰のもの？ジミーが遊んでるのを見たことがあるな。危ないと思ったよ。まあそりゃそうだろうな。まあ財布は知ってますけど。Who did Charles' purse belong to? わからない。まあそっか。まあエイミーのだけどね。残虐な絵は？ジミーのか。彼は絵をよく描いたのさ。やっぱジミーのが描いた絵なんだな。Where did the wooden paddle come from?わからない。ジミーが見つけた。質問を合わせる方法はどうしようかな。これは、ありえないのか。これもありえない。これと、これもありえない。これと、これは？ハービーがジミーを心配していたのは残虐の絵の話と関係ある？乱暴な性格を何とかしていたが彼は想像力が気づくまでは心配していなかったんだ。まあジミーは残虐の絵を描くわけですよね。ちょっと読めなかった、ごめんね。何？一回。キーアイテムっていうか、その、を手に入れると、今のみたいに原子が出るんだ。原子って言っちゃった。原子鏡。まあ、まあ、同じもん出るでしょ、これ、多分。で、それで先進めるわけだ。ないけどね。これは、エイミー。1階の1階のさっきの坊主さんどこにいるんだ ?1 階のどこだよ。やだな1階。あいついるんだよな。1階のコンパスを一回のコンパスを見て、で、幽霊の場所を特定しなきゃダメか。あ。いや、いる。貯蔵室の鍵。あ、電気消された。え、電気ついた。なんで貯蔵室ってよく考えたら覗き穴がない。やべ、積んだか。メニューが開けない。安全が確保できるまで待つ。しまった。やつの思うつぼだったかもしれん。どこ向かったか分かんない。ああそうやられた。やっちまった。いてぇ、引きずられる。そうだよな、鍵かけたら様子見れないんじゃ死ぬわな。お？ここは？はいはいはい。ああ。なるほど。持ってかれちゃったんだね、アイテムね。
一番大事な。なるほど。で、一回の貯蔵室にあるってわけだ。うわ、面白。これ普通に、逃げるとき面白いね。はい。というわけで、ちょっと今回はここまでにしたいと思います。それではまた次回お会いしましょう。さよなら。